皆さん、こんにちは。MC オメガポイントです。前回まではですね、レーシングチームとしての活動の話をしてきましたけど、今回はですね、まあそのレーシングチームから始まったというか、派生的に、始まったというですね、MC オメガポイントの、まあ、ショップのですね、話をしたいと思います。前回の、まあ、レースの話でもお話ししましたが、メインスポンサードでしていただいてた、まあ、T-Birdさんとの契約が、まあ、1993年、で切れてしまったわけですね。まあ本当はもうちょっと行くかなっていう感じはあったんですけど、まあいろいろT-Birdさんのまあいろんな都合はあるんでしょうね。まあそんなことでですね、前も話しましたけど、まあレース活動はなかなか厳しくなったんですけど、それをまあ継続するということになりました。ただし、スポンサードがないわけですから、非常に経済的には厳しくなるわけですね。まあそれなんで、まあいろいろ考えてですね、まあショップをやろうかという話になったんですね。でこのショップというのを、まあ同時期に話が動いてたのが、レースの話でも話しましたけれども、アメリカのマジーズレーシングね、マジーズとの、まあ契約もあった中で、日本でそのマジー製品をまあ売ろうかという話があったんですね。でその辺はまあマジーさんの方とですね、いろいろ話をして、まあ前回も話しましたけど、結構めんどくさい契約とかいろいろあるんですよ、あのアメリカの契約はね。まあそんな中でも一応、パーツを販売しようということになりました。まあメインはマフラーですね、エキゾーストを中心としたマフラーで、まあ大体こう川崎系のマフラーはそこそこ充実してましたね、当時のマフラーで。でまあそのマフラーをメインに、まあ、販売しようかということになり、ですね、それと同時にですね、まあそのレース活動で培ったノウハウを生かして、まあそのレーシングマシンのメンテナンスなんかも受けようかなっていう話にもなったんですね。ただレーシングマシンのメンテナンスだけでもなかなか厳しいですから、ということで、まあ何度かいろいろとこう、ミーティングをしたりですね、社内で考えて、じゃあ、その、一般車のね、メンテナンスのところもそういうのも、まあ、メカニックがいて、彼らもそのノウハウを持ってるから、やったらどうかということになりましてですね、まあ最終的にその、レースに関わったメカニックを中心として、まあ総勢ね、5、6人いたのかな。でもそれに関わる他に関係するスタッフも入れると、10人近くいたんですけど、まあその辺のスタッフをですね、まあ含めて、やっていこうということになりました。で改めてですね、まあそのショップを立ち上げたんですね。まあなかなかね、でもまあ今から考えると、ショップを立ち上げるといってもね、やっぱりこのオートバイ業界っていうのは、まあね、もうオートバイさんやってる方たちっていうのは、まあ、その業界の大変さっていうのは、ご存知だと思うんですけど、やっぱり一般のユーザーをね、こうエンドユーザーを対象にやっていくっていうのはやっぱ結構大変なんですね。あのいろんな方たちいますからね。お客さんもやっぱり千差万別で、まあ、特にバイク乗りっていうのはまあ結構ね個性的な人多いですから、まあバイク屋さんとかねやってる方よくわかると思うんですけど、なので、レーシングチームだけを純粋にやってた方が良かったのかなと後々に思いましたけども、まあそんな感じで始めました。で、ここにもね何点か当時の懐かしい写真をアップしていくあると思うんですけど、まあ、そこそこのショップでね、のを構えまして始めたんですよ。で、まあ、車両販売もやろうということになったんですけど、車両の販売っていうのもそんな簡単にはできないんですよ、日本の場合ね。そのメーカーさんの
系列とかでないとね、なかなかその仕入れルートも難しいというのがあって、ただね、うちのチームというか、あの T バードは、まあ、うちが代理店でやってたんですけども、川崎さんのですね、当時アーク店っていうのがあったんですけど、まあ、今であんのかな、そのアーク店っていうのはなかなか本当はオートバイを取り扱うお店なんですけど、そんな簡単になれないんですよ。ただ当時ね、レースに力を入れていたので、川崎さんが、レーシングアークっていうね、お店のなんかシステムを作って、レースをやってるところは、そのレーシングアーク店という形でね、やることができたんで、だからこう、車両を購入するってことはできないんですけど、パーツとかはね、川崎さんから入れるルートっていうのはできたんですよ。じゃあ車両はどうしようってことになったんで、これはですね、当時やっぱりアメリカといろいろとマジーさんのところでやってる時に、アメリカの、まあそういうね、業者とか、エージェントを知ってたんで、話をしたらですね、アメリカから現地買い付けができるというルートができたんですね。で、確かにこれ良かったんですよ。本当にアメリカで、向こうで、もう現地で、車両を買い付けて送ってくるっていうんで、非常にコスト的にもね、例えば日本に入ってきたようなこう客車をね、入れたりとか、まあ、当時もバカ高かった川崎のね、中古車を入れるのは、まあ、ちょっと手間はあるんですけど、アメリカから入れるっていうのは意外と、コスト的にはね、良かったんですね。で、結構のね、名車が見つかってアメリカから入れましたね。もう、当然川崎では Z1 から始まってね。ターボとかね、もうほとんどの車種入れたかな、本当に川崎の、ツーストから始まって入れました。でそれをね、まあ入れたので、まあその辺はうちメカニックは結構ね頑張ってましたから、優秀でしたから、まあそれをレストアするっていうことはもう本当得意だったので、まあそれをレストアして、まあ中古という形でね販売をしたんですね。まあそんな一冊で95年か、T バードさんとの契約が終わってからは、バイクショップというか、レーシングマンってのかな、メンテナンスショップっていうのかな、うん、始めましたね。で、マフラーも、その、マジさんのマフラーを販売を始めたんですけど、まあ、それに関してはね、やっぱり広告宣伝なんかもしなきゃいけないっていうんで、当時やっぱりお世話になってたミスターバイクさんに、結構、広告出しましたね。それも、まあ広告もここにちょっとアップしていきますけど、広告を出して、あと当時はですね、T バードさんが東京の早稲田でですね、営業展開してたんで、その早稲田のね店舗にも間借りして、一時期オメガポイントって形でショップも出したことがあるんですよ。まあ、ただね、ティーバードさんの関係がちょっと切れたんで、その後すぐ撤退したんですけど、だから一時期はね、東京と群馬県にショップのオメガポイントが存在してましたね。まあですね、まあただやっぱりショップとかね、やっていくっていうのも本当大変ですね。もうこれはね、素人がやっちゃうんで、私のもう本来の本業っていうのは、まあ何回も話しましたけど、この、広告代理店っていうかね、まあそのエージェントだったんで、アドバタイジングエージェンシーなんで、本来は企画とかね、そういうのがメインなんですよ。プランニングがメインなんで。まあね、結論から言いますと、なかなかね、その現場のメカニックの連中、まあ連中たちっていうか人たちっていうのは、やっぱ個性的な人多いですから、難しいところも多々ありましたね。だから、まあこの話もね、長くなっちゃうとまたあれなんで、ある程度これ、まあ、切り上げますけど、最終的にはね、ショップは95年いっぱいかな、96年に入ったぐらいで、から手を引きました。でですね、そのお店はですね、まあそこそこに、まあお客もついてましたし、実績もできていたので、当時ですね、店長を任せてた人、まあタゴ君って言うんですけどね、これも多分今ここで、その当時の広告とか、ちょっと、広告っていうかミスターバイクで紹介された記事かな、ちょっと載せておきますけど、
私と一緒に立ってるのが高君ですね。彼もね、もともとチームのメカニックとかやってくれてた優秀なメカニックだったんですけど、まあ、彼ね、非常に商売もうまかったんで、まあ早い話、丸ごと高君にお店、MC 文化ポイントのお店は、まあ、引き継いでもらいました。まあなんかね、この業界に詳しい人はこの辺でピンとくると思うんです、と思うんですけど、後々ですね、タオ君は、うちがオメガポイント、MC オメガポイントのショップで始めたのを引き継いでくれて、ですね、新しい店名、ブルドッカータコスっていう名前でね。その後、忍者のね、カスタムとか、あとは、持って着とかで行ったあれかな、ネイキッドとかね、ああいう忍者のカスタムバイクのレースとかにもすごい力を入れましたね。頑張って。だから忍者のチューニングとかではすごく、名が知れたんじゃないかな。まあ、もともとはね、うちらが川崎で始めたっていうのがその原点だったんですけど、まあ、あとはね、ブルドッカタコスのブルドッカタコスっていうのもね、まあ、これも、ご縁で知り合った春本翔平先生が名付けてくれたらしいです。私、その辺の時はもうちょっと手引いたんで。ですけど、その後ね、春本先生とは、その、タコ君、ブルドッカータコスは、なんか、一緒にコラボレーションずっと続けてね、いい感じでやってくれているようで。まあ、考えたら、最初にまあ、MC をメガポイントっていう形で、まいた種が、その後、その、タコ君がね、ブルドッカータコスっていう名前で、しっかりと花を咲かしてくれて、本当に立派な、ね、大輪の花を咲かしてくれたと思って、感謝してます、本当に。まあそんなことでですね、マージーさんのブランドを扱ったり、そういえばですね、最後に言い忘れてましたね。最後にね、マージーさんのブランドもね、いろいろとめんどくさいことあったんで、もう途中で契約はね、一回解除しました。でね、その後、独自のエキゾースト、マフラーを作ってみようっていうね、タオ君と話をして、当時まだオメガポイント自体ね、オリジナルのエキゾースシステム作ったんですよ。マフラーをね。それもまあ忍者用だったかな。GBZ900 ありを。まあそれもね、当時実は、バーンステムトゥループスがですね、なんかいろいろとこう、展開してて、いろんなジャケットとかね、そういろんな商品展開もしてたんですよ。知ってる方も多いと思うんですけど、その一環としてですね、エキゾーストノットもね、まあ、前回、鶴田選手の時も話しましたけど、チームとしてもね、バーンストムトゥループスっていうのを名前をお借りしてたんで、エキゾーストもね、BST、バーンストムトゥループスできないかなって話をしたら、まあ、この辺もまあ、春本先生の、まあ、許可を得ましてね、まあ、数少なかったんですけど、BST ブランドの忍者のエキゾーストっていうのを発売したんですよ。まあ、この辺はね、後々そのブルドッカータコスの方で、タゴ君が、まあ、その辺を継承してたと思うんですけど、まあ、そんなことをやったりでね、大変でしたね。95年で、まあ、96年にタゴ君が独立したのかな。まあ、それでね、私の方は、もう本来のプランニングの方の仕事に戻りまして、まあ、それから、二輪関係のね、二輪プラス四輪もやったかな、二輪四輪のレースの、まあ、サポートとかね、マネージメント若干とか。まあ、あとはその後、丸山宏さんともね、いろいろとまたお世話になったりして、もう本当に純粋にプランニングの世界に戻りましたね。最終的にはね、またこれはまあ別の、ところで話したいと思うんですけど、テレビ番組を立ち上げるってこともできて、これはね、今でも BS11 かな、やってる大人のバイク時間、モトライズっていうね、バイク番組なんですけど、これを確かね、2009年ぐらいにね、BS11 で立ち上げることもできましたね。まあそんなこんなで、現在はもうね、純粋に単なる一バイクファンとしてですね、もう活動もっていうほどでもないですね。後ろにちょろっとさ、ずっと見ると思うんですけど、楽器とかあるんですけど、
音楽の方をね相変わらずやってるんですよ、細々と。まあこんなこと言いながらね、もう老後のささやかな趣味で、まあ、音楽やったりね、まあ、バイクのことをねちょっといろいろと話したりとかしてますんで、またよろしかったら今後もぜひご覧になってください。これからですね、あと残ったそのテレビ番組の話かな、うん、テレビ番組の話ってまだしてないんで、私が作ったバイク番組の話とかをして、まあ今回は一つの区切りにしたいと思います。まあ、区切りがついた後は今度はね、私がこうバイク界に思うような雑談とかねをしていきたいと思いますんで、まあ興味がある方は引き続きご覧になっていただければありがたいと思います。ということで、まあね、簡単にパッと話が終わっちゃいましたけど、ということで一旦、ここで区切りたいと思います。はい、ありがとうございました。